こんにちは、こいぬです。軽井沢に旅行に行ってきました。もうね、ずっと行きたい行きたいって言ってたので、やっと行けて嬉しかったです。あいにくの雨模様だったんですが、もうたっぷりと堪能してきました。今日はですね、軽井沢の風景とちょっとだけお土産を購入してきたので、こちらを開封していきたいと思います。まずはですね、こちら中山ジャムさんでジャムを購入してきました。店内にジャムがずらーっと並んでて、どれもとっても美味しそうで、すっごく悩んだんですが、今回は厳選してきました。で、紙袋がね、めちゃくちゃ可愛いんです。このレトロな雰囲気が何とも言えないです。じゃんじゃんじゃーん。まずはですね、じゃーん、こちらコケモモのジャムを購入しました。コケモモって私全然どんな味か分かってないんだけど、このパッケージの可愛さに惹かれて、あとどんな味なんだろうって純粋に気になったので買ってみました。かわいい。これジャムが開いたら何か入れたいなと思って、それも楽しみの一つです。それからそれから、じゃん、こちらはカリンレモンジャムです。レモンジャムですよ。絶対美味しい。このなんだろう、大人になってからわかるマーマレードの美味しさ。マーマレード大好きだからね、こちらも絶対美味しいだろうということで買ってきました。このイラストもとっても素敵です。あとはね、アップルレモンジャムっていうのと、あと梨ジンジャーのジャムがあって、その4つでぐるぐる悩んでたんですが、今回はこちらの2つを購入しました。いや、美味しそう。そしてこちらはハニーショップ軽井沢っていうお店で蜂蜜を買いました。私最近スーパーでいろんなお花の蜂蜜を買って、いろんなこう味を試すのにハマってるんですけど、こちらのハニーショップさんでは、じゃーん、もう桜の蜂蜜を購入しました。なんと瓶の中には桜の花びら入りです。美しい。なんかこのまま置いておきたいぐらい素敵な見た目。そしてもう一つは、じゃーん、バラの蜂蜜を購入しました。中山ジャムさんとこの蜂蜜のお店はどちらも、旧軽井沢の銀座通りっていう商店街で購入しました。いやー、よかったですよ。なんかミッフィーの桜キッチンっていうミッフィーちゃんのね、ショップもあったりとか、ね、すっごく可愛い刺繍のお店もあって、そこでね、ミモザの刺繍が施してあるティッシュカバーが売ってて、あー、もうね、全部欲しかったです。それからこちら、エルツおもちゃ博物館と、あとね、絵本の森美術館っていうところにも行ってきました。そちらでお土産を購入しました。まずね、こちら、じゃーん、こんなに可愛いポストカードを購入しました。なんだかこの優しいタッチの絵柄と、楽譜も載ってて、とっても可愛いポストカードです。見切れちゃってるんですけど、ここにポストカードを壁に貼って飾っているので、こちらに仲間入りさせようと思ってこのカードを買ってきました。すごい可愛い。おも
餅博物館とっても可愛かった。お餅博物館でね、すっごく可愛いクマのこちらの、これなんだろう、こんなちっちゃいね、なんかリースみたいな形になってる木の飾り物なんですけど、すっごく可愛くて、このクマちゃんとねずっと見つめ合って買おうか買わないか悩んだ挙句、今回は買わずに帰ってきちゃったんですけど、またねいつか次回行った時にまだこのクマちゃんがいたら買っていきたいと思います。なんかすっごく可愛かったんだよなんだろうね、惹かれてしまった。そして絵本の森美術館の方のお土産ではこちらのねちょっとあんまり関係ないかもしれないんだけど、ミフィーちゃんのジップ袋を購入しました。ジップケースなんだけど結構こう頑丈そうな感じで、ペンや小物も入れられますって書いてあったので、一応ペンポーチとして使いたいなと思ってます。かわいい、このブルーにミフィーちゃんとお花のこの白がとっても爽やかな色合いで素敵です。泊まったペンションもね、すっごく素敵なところで、とても素敵なおばあちゃんがオーナーさんでいらっしゃって、で猫ちゃんがいたんだけどすっごく可愛くて、で2日目の朝は雨が降ってて、窓の外がこうザーザー降りの雨だったんだけど、その窓際のこのちっちゃいカゴの中で猫ちゃんがすやすやと寝てて、で私はちょっと離れたテーブルでこうコーヒーを、朝のコーヒーをいただいているという、もうあれがねすごい素敵な思い出として残っています。すっごく素敵なペンションでした。軽井沢とっても楽しかったです。それでは風景の映像も少しだけ撮ってきたので、よかったら見てください。
あ、すごい。何でもいい。めっちゃ怖い。Thank you.